速稼塾の久保でございます。現在ですね、令和新選組の新型コロナ提言が素晴らしいということで、各方面から称賛の声が上がっております。これはですね、検査の充実とか、あと休業保障ですね。今回コンサートが中止になるところが多かったり、それから学校がですねお休みになったりとか、さまざま事業活動とかね、経済活動が停止してるわけなんですよ。でも支払いっていうのは続きますよね。だからそういったことに対してどういうふうに補填をしていくのか、保証していくのかってことを国がね、やっていただければ安心して休めると、安心して、自分の活動に戻れるということで、本当にですね、経済を必要最小限、維持したままいつでも復活できる状態にできると思うんですよ。で、あと基地の隔離とかね、入国規制とか、あと国会の休会っていうのもありますよね。これはですね、参議院とか衆議院に参加されている方って結構高齢の方が多いんですよ。ですからそういったところでまずね、パンデミックが起きる要素を防ぐというのもあってですね、国会をちょっとやめた方がいいんじゃないかなっていうこともあると思うんですよ。まだ私まだ確認してませんけどね。それからですね、やっぱり東日本大震災の時に国会の予算委員会をね、中断してまで復興支援に当たったわけですよ。ですから今回もそれかそれ以上のインパクトだと思いますので、ここまでね、日本全国世界中を巻き込んでるわけですから、だから国会を一時休会してですね、で、与党も野党も協力し合いながら、まずはこの目の前に迫る与党野党が協力して戦うべきこのね、災害というものに対してまず解決を先んじてですね、その後でまたゆっくりと論戦を戦わせればいいっていうね、そういうような形になってますけども、やっぱりね、山本太郎さんが発信するこの令和新選組のメッセージっていうのは本当にね、国民が求めてるものばかりだなと思うんですよ。でタイトルだけ見ると誤解する方がいると思いますけども、山本太郎さんは毎日のようにね、動画配信してますんで、そちらの方を見ていくと本当によくわかると。この通りに国会が運営されてるんだとしたら、私たちの暮らしはより豊かなものになって、そしてね、とっても周りの人に優しい国民が育つんではないかなと思うんですよね。それですね、今回の提言について動画説明欄に山本太郎さんの動画をつけておきますので、そちらの方からご覧ください。私もこれから見てみます。